はい、当社のね動画を見られた視聴者の方からコメントをいただきました。それについてねちょっとお答えしていこうかななんて思います。実はとっても大切なダンピング調整は伸び側にありっていうことでお話をしていこうと思います。皆様のお乗りのオートバイには基本こういった形のテレスコピックって言われる、これね特許ですよね。この方式もトップブリッジと三つ股、そしてこのフォークユニットを2本持ったものがテレスコピックって言われるサスペンションのユニットになります。これがね一般的には多くの車両に採用されているっていうものになります。中にはね BMW さんだとか、あとエルフさんに代表するようなね肩持ちのものだとか、いろいろね方式はあるんですけど、もうほぼほぼ全てに全てとも言えるフォークシステムがこのテレスコピックになります。でこのねテレスコピック、よく言うね私があのカートリッジフォークからフリーピストンタイプのフォークっていうことでお話をしていく内容の中で、まずねベーシックなフリーピストンタイプっていうのは、例えば NSR50 だとか原付に今採用されているユニットがまあ有名っていうか一般的です。で 400cc とかリッタークラスでも、ツアラーとかネイキッド車両なんかにはこのねダンピングロッド、フリーピストンタイプ、さまざまな言われ方するんですけど、フリーピストンタイプというものが、採用されております。でそのフリーピストンタイプに関しては当社ダンピングの特性をきっちり出すためにセミカートリッジキットっていうのを発売しております。でこれはね車種ごとにお客様からお問い合わせいただいて、ご依頼いただきごとにラインナップを増やしていくっていう形で、専用設計のものをマシニングセンターで、一つずつ、設計図を書いてプログラムを作ってマシニングセンターで作っているっていう状況です。でそのセミカートリッジバルブのまあすごく特徴的なところっていうのは、要はねフリーピストンタイプのフォークってブレーキをかけた時、アクセルオンオフした時に比較的緩やかに作動するフォークユニットです。結構ストローク感のあるフォークユニット。ただですねそれが災いしてブレーキをかけた時に結構ねロックピースまでバンって入っちゃうものが多いんですよ。これはね制御方法の流れとしてどうしても仕方がないのくせに、ギャップですね、要は路面からの突き上げを受けた時には大きくハンドルにドンという衝撃を受けてしまうのもこのフォークシステムの要は難点ということで、このフォークシステムの難点を埋めるためにセミカートリッジキットを開発いたしました。これはね下手すると、カートリッジフォークよりも良い動きをする場面もあります。要はブレーキかけた時のダンピング特性、しっかりとした腰に加えて、ギャップを踏んだ時の高速側の吸収力っていうのをものすごく高めることに成功したカートリッジキットです。はい、これねすっごく簡単な構造なんですけど、一般的に言われるインナーカートリッジキットって言ってね、そのフリーピストンタイプのフォークに採用する、インナーカートリッジみたいなのねいっぱい売ってます。でいっぱい売ってるんですけど、基本的にほとんどのそのバルブっていうのは制御がスプリングで、コイルスプリングで制御されてます。でこれカートリッジフォーク、例えば BPF だとか、R1 に採用されているカヤマのフォークなんかでもよくお話をするんですけど、コイルスプリングの制御ってイニシャルをかけるしか手がないんですよ。イニシャルをかけると動き出すタイミングが変わるだけでレート自体は変わりません。なので動き出してしまえば同じ動きをしちゃうのがコイルスプリングのデメリットです。それに加え、それに変えて当社のセミカートリッジキットっていうのは、要はシムリング、板バネですね、板バネの特性によってコントロールする動きをしますので、そこがねブレーキかけ始めのところのダンピングの特性、動き出してからのダンピングの特性っていうのを細かく制御ができますので、
コイルスプリングに頼った制御の方法と比べ圧倒的に動きが変わります。これねご周知いただければと思います。これね質問すごくいただくんですよ。他に出しているダンパー あのセミカートリッジキットと塩見さんとかが出しているセミカートリッジキット何がどう違うのっていうお話をよく質問を受けます。全く中身の制御の仕方が違いますので動きも異なります。そして一番大きな特徴はオイルの粘度を低くできるっていうメリットがあります。基本的に当社のセミカートリッジキット原付用のバルブなんかだと、5番のオイルを使います。リッターバイクのカートリッジだと基本10番を使うんですね。でそれらの、一般市販されているインナーカートリッジキットって言われるものに関しては15番だとか20番だとか下手するとそれ以上の粘度のオイルを使わないとダンパーが出ないんですよ。これが大きな差です。硬いオイルは温度の低い時っていうのはすごく粘度が高いです。そのくせ熱が入ってくるととっても柔らかくなってしまうっていうのが、粘性の高いフォークオイルのデメリットなんですよ。なので温度依存しにくい温度変化をしにくい、オイルを使うっていうことで当社は5番もしくは10番っていう設定でやっております。これね明らかに差が出ます。硬いオイル粘度の高いオイルを使っている場合は動き始めはすごく硬いんですよ。熱が入ってくるとダンパーが抜けてきてふわふわしてしまうんです。この不安定感こそがダンパーの安定度乗りやすさ乗り味に影響してくるっていうところで、ご周知いただければと思います。当社のセミカートリッジキット全く異なる、コンセプトに基づいて、作っておりますので、そのあたりね動きが変わりましたって当たり前だと思います。はい、そういう形でご周知ください。それからですね、もう一つ質問が入りました。よくフロントフォークこれ NSR250 の SP に採用されていたフロントフォークなんですけど、一般的にね、今頃の SS の車両なんかはここにねコンプレッション側のアジャスターがついていて、でトップキャップにイニシャル調整イニシャルアジャスターとテンション伸び側の調整機構がついているモデルが一般的なカートリッジフォークって言われるものです。でちょっと、変則的にはねBPF だとか今の、加山さんの R1 のフォークなんかは、このトップキャップに伸び圧両方が集約しているっていうモデルもあります。ただねあれスプリングイニシャルで調整になりますので、最初に冒頭に言わせてもらった、要は安定度に欠くっていうことで構造的なちょっとトラブルっていうのを持ってますっていうところですね。でごめんなさい、話が脱線しました。このねトップキャップについているテンションアジャスターありますよねって、伸び側の調整機能でコンプレッション側に調整機能がついていないやつはダンパーがないんですかねなんてお話を受けたことがあります。でねすいません、これカットモデルなんですけど、ここの部位にちゃんとコンプレッションバルブは入ってるんですよ。コンプレッションバルブが入っているんですが、本来アジャスタコンプアジャスターで抜いたり締めたりする要はユーロを最初にある程度設けていて、要は調整しなくてもある程度適度なダンピング特性が出るように設定されているモデルがここにアジャスターがついてないモデルとなります。なのでカートリッジフォークでコンプレッションアジャスターがついていないからといってコンプレッションのバルブがついてないわけではないですよっていうことをちょっとご周知いただければと思います。でなぜじゃあコンプレッションアジャスターがなくってテンションのアジャスターだけがついているのか、これお話をしとかないといけないなと思います。フロントフォークの動きを制御する場面の上でコンプレッションのアジャスターとテンションのアジャスターどちらが大切かっていうお話になります。はい、そうなんですよ。伸び側テンションのアジャスターの方が圧倒的に大切です。なのでこういったモデルに関してはコンプレッションのアジャスターではなくてテンションのアジャスターがついているということを理解していただければいいと思います。でフロントフォークって縮み側っていうのは
スプリングを押し縮める力を加えるんですよ。っていうことは、縮められたフォークは伸びようとします。反発をしようとします。その反発を抑えるのがテンションのダンパーユニットということになります。ちょうどですね、よっ、これ向き変わっちゃってるよ。なんでこれ向き変わってんだろう。お、困った。ね、ちょっと待ってくださいね。はい、すいません。ね、このような形でお見せしますね。はい、このような形でここコンプレッションのバルブがついてます。コンプレッションバルブのユニットですね。外にアジャスターはついていないですけど、ここピストンの表面にですね、少しねバイパスラインをね切ってあるんですよ。ドリリングで穴が開いていたり、シムリングの座面のところに少し切り欠きがあったりして、初期でねユーロを少しバイパスするような形の切り欠きがあります。これがね結局コンプレッションアジャスターを少し緩めた状態と同じような状況をここに生み出すような構造になってます。はい、これによってコンプレッションをね適度なダンピングにする調整がされているんです。はい、ただ単純にこの今バイパスラインが空いているところが皆様ね、皆様のコンプレッションアジャスターがついているモデルに関しては任意に調整ができるという形に変わっているだけということになります。で、伸び側に関してはバルブここに装着されています。トップキャップに取り付いたロッドの先にテンション側、伸び側のダンパーがついていて、でここにね穴が開いてるんですよ。先端に穴が開いています。で、上のアジャスターを触ることによってここについているニードル、針がついてます。その針の出しろを変えてバイパスラインを要は大きくしたり小さくしたりをしている機能になります。で、結局ね圧縮されたスプリングの反力に対してスピードを調整するのは伸び側のダンパーという形になるんですよね。はい、なのでコンプレッションのバルブはそんなに大きな力っていうかね、入っていく時のダンピング特性にはコンプレッションすごく影響するんですけど、それよりも何よりも縮められたスプリングの反力に、反発力に対してコントロールするテンションのユニットの方が圧倒的にダンピング特性には大切になります。なのでこういったねちょっと安価なモデルに関してはコンプレッションのアジャスターはつかずにテンションだけがついているっていう構成になっています。はい、でこの中でねちょっとこのお話の中でちょっとやっとかないといけないのが、乗り心地を少しでも良くしたいって言われる方がいて、そんなお話の中でコンプレッションのアジャスターも全抜き、テンションのアジャスターも全抜きしてますっていう方がいらっしゃいます。これ圧倒的に間違ってますからね。大間違いです、大間違い。はい、コンプレッションを抜くのはバイパスラインを拡大して要は抜け道を増やしてあげるので、ソリッドシャープダイレクトな症状は抑えることができます。抑えるだけですよ。根本的な解決になってません。根本的な解決は当社のイエーガーラフトチューニングを受ける、これが根本的な解決方法です。ただね、そのお金を使いたくない、今あるものでどうにか乗り味を良くしようと思うと、コンプレッションのアジャスターを全抜きするのはありです。ただ伸び側を全抜きすると何が起こるでしょうか。スプリング、圧縮されたスプリングの伸びる反発力に対しての制御ができなくなってしまうので、乗り味としてはビョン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 っていう動きになります。バネバネしい動きですね。乗り味いいと思います？ビョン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 ってなってしまうと、ギャップを踏むたんびに、こういう動きするんですよ。要はスプリングの伸びる縮む伸びる縮むっていう周波数に合わせて周波数を抑えるためのダンピングがないので、ボーンブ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 ンってなっちゃうんですよ。乗り味良くないでしょこれ。はい、なのできっちり縮められた
沈んだフォークが伸びてくるスピードを制御するために、テンションのアジャスターは最適に調整する必要が出てきます。最適に調整するとドンピュドンピュドンピュっていう動きになるんです。ダンパーがきっちり効いていることで伸びすぎることを防ぎます。伸びすぎたフォークは元に戻ろうとします。伸びると元に戻ろうとします。これがね 1G っていう探出しをしてもらっている皆様のセッティングの部分で 1G って言われる状況ですね。初期で少し沈めているんですよ、フォークって。なのでギャップを踏むと沈む、バネの反発力で伸びるんですけど、ダンパー効いてないと伸びきります。でまたイニシャルの部分に落ち着いてくる。沈む、伸びる、イニシャルのところに落ち着く。ボーンビュッボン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 ビュンバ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 ンっていうのが、伸びのダンパーが効いてない車両に起こる症状、トラブルっていう形になります。なのでテンション、伸び側のバルブ、そして伸び側のアジャスターはとっても大切になりますというお話です。なのでコンプレッションアジャスターがついてない車両でもテンションアジャスターがついているっていうことがあるんですよね。はい、ダンパーの制御の中で、これはリアショックも一緒です。厚側の制御よりも伸び側の制御の方がより大切になりますので、伸びのダンパーはね、きっちり合わせましょう。そして伸びのダンパー自体はスプリングのレートによってある程度決まってきます。なので私は押してもらって伸びてくる車体の動きでテンション側のアジャスターはほとんど調整してしまいます。なので実装セッティングはほぼ伸び側はしていない。誤解があるかもしれません。伸びのダンピング特性の設定に関しては、走らずともスプリングが決まっていれば出すことが可能になります。なので動画を見るだけでサスペンションのセッティングがこうした方がいいですよっていう提案ができている私の、すごいなって言われる部分ですかね。はい、なんじゃないんですよ。動きを見てるだけなんで、理想的な動きをしてるかしてないかを見てるだけなので、動画を見ればね、サスペンションの良し悪しは見えるんですけど、はい。で、厚側の方に関しては本当ね、アジャスターがあった方がいいんですよ。コンプレッションアジャスターついてる方がいいんですけど、なくてもどうにかなりますっていうお話でした。はい、ということでね、ちょっと以前ね、ご質問、コメントでご質問を受けた内容についてお話をさせていただきました。またね、こんな、ご質問等々がありましたら、またコメントいただければと思います。はい、またよろしければグッドボタン、そしてチャンネル登録もよろしくお願いいたします。また次回の動画でお会いしましょう。楽しみにしております。じゃあ、バイバイ。バイバイ。